真島修司です。漫画とアニメ両方が楽しめる配信サイトコミックフェスタ、ご無沙汰同士が恋愛復帰するその様をプレミアム版で君も目撃してみないか。恋人が欲しいという目標に対し5年の間する。ミオと付き合ってた時、たった一度弾みで浮気して、それで今の奥さんと出婚。その時の子がユズ。そうなんだ。俺はずっとミオと結婚するもんだと思ってた。でも相手を妊娠させちゃって、お前に正直に話すこともせず一方的な別れ方をして、きちんと謝るべきだったんだ。今は家庭を持って幸せだけど、ずっとそれが心残りだった。ミオは何一つ悪くない。俺が全部悪かった。ごめん。別に気にしてるわけじゃない。待ち合わせの公園がジムの帰り道にあるってだけで。元カノに会う理由？そんなのやれたらラッキーに尽きるだろう。まあ下心がないわけないよな。それに二人がよりを戻すんなら恋人を作るっていう目標はクリアできるんだし。あ、降ってきたね。まさき。ミオ、雨宿りしてこっか。さすがにもういないか。つまり全部配送されてなかったってこと？向こうも感情的になってるんだよ。仕方ない、泣かなくてよろしい。明日私も一緒に謝りに行くからね。そう、これで終わったわけじゃないから。うん、じゃあお疲れ様。はあ、傘もささずに何やってんの？いや、仕事の電話です。後輩がトラブっちゃって。あ、それでまさきなんですけど、結婚してて子供までいたんですよ。もうまたまた元彼に振られるわ、仕事のトラブルに巻き込まれるわ、雨に降られるわ、ふざり蹴ったりですよね。うちに来いよ。シャワー使う？体温めた方がいいよ。紅茶でも入れる？それともコーヒー？そんなに気を使わないでください。余計惨めになります。私あの人の娘を見て、自分のもう一つの人生が見えたんです。結婚も子供も自分には当たり前に用意されたもので、でもそれを手に入れたのはまさきの方だけで、私はそうじゃなかった。真島さん、私ね、元彼のこと思い出せないなんてカッコつけてただけなの。本当はどっかで恨んでた、はしご外されたって、そんな自分を認めたくないから忘れたって思い込もうとしてただけ。次回も君にときめきをサジェストしよう。